はい、マッチを良くすると星谷大輝でございます。日時はですね2021年3月23日でございます。はい、今来ているところですね東京都、日の出町ですね。東京都日の出町、今日はですね、今回ですね、ドラマ、ドラマロケ地探訪でございます。はい、以前ですね2020年に放映された危険なヴィーナスのですね、ロケ地の探訪に来ております。なんとですね危険なヴィーナス、東京都日の出町でもロケをしておりました。はい、この神社でですねロケをしておりました。なかなかですね、風格のある神社でございます。はい、ここでですね危険なヴィーナスのロケがございました。はい、ロケーションとしてはですね、私ですねドラマをよく見なかったのでわからないんですけども、手島白朗と八神楓が、立ち寄った神社ということでですねここロケ地で、危険なヴィーナスロケ地をしたロケをしたそうでございます。はい、なかなかですね、風格のある神社でございます。はい、現場からは以上でございます。マッチを良くすると星谷大輝でございました。